人生を左右する部屋探し、住み始めてわかるこんなはずじゃなかった、そんな思いをしないためにも治安環境の良い街の動画をまとめてみました。皆さんこんにちは。本日ご紹介する街は京王線井の頭線が乗り入れる明大前駅のご紹介です。1日の乗降人員11万1000人、近隣にはもちろん駅名の明治大学、東邦学園、日本大学鶴岡高校などがあり、学生でにぎわう街です。お部屋情報を先に見てみたい、寄り道食堂が気になるなど、目次が役に立てれば幸いです。都内で見たい街ありましたらリクエストも受けてますので、ご意見等もご一緒にコメント欄にいただければ幸いです。駅前には京王ストア、24時間営業のピアゴなどがあり、買い物も便利です。この地点で立体になっていまして、上が京王線、下が井の頭線が通っています。それでは街の散策に向かいましょう。駅の位置情報を見てみましょう。駅を Google Earth で見てみることにしましょう。東京は街によって優しい顔、とても怖い顔があります。東京の部屋選びや間取りよりも街の環境が大切です。このチャンネルは東京生まれの私が治安が良く安心して住める街の動画を配信しているチャンネルです。それでは街の散策をしながら、今回紹介するお部屋へ向かうことにしましょう。100円ショップダイソーもありますね。多くの商店がありますね。生活するには便利ですね。スズラン通りを抜けると前方に甲州街道が見えてきます。甲州街道を右に行くと新宿で、ご紹介するマンションはここを右に曲がるとすぐのところにあります。1階がこのファミリーマートになります。非常に便利ですね。1階がコンビニですと、1K で賃料8万円、もちろん管理込みです。駅から徒歩3分、綺麗なマンションですね。広さが 21.30 平米、一人で住むには十分じゃないでしょうか。それでは甲州街道を渡って、明治大学に行ってみることにしましょう。近代的な綺麗な建物ですね。さすが明治大学、いい環境ですね。
今日の寄り道食堂は明治大学のすぐ横にある知る人ぞ知る明大生は一度は訪問しているはずハンバーグハウスグズグズさんへ。雰囲気が学生街という感じです。ご夫婦で営まれているとのこと。コクさん PC をしていました。日替わりメニューの一番人気極辛カレーソースがけハンバーグ830円をいただきました。辛かったです。見た目もそうですが皆さんが想像している以上に辛いです。でも癖になるかもしれません。辛かったですが美味しくいただきました。ありがとうございました。それでは駅の反対側を散策してみましょう。これからも多くのいい街動画を多数配信していきますので、応援の意味でチャンネル登録お願いいたします。こちら側は世田谷区という街並みですね。綺麗な住宅街が広がっています。この辺のアパートやマンションには多くの明大生が住んでいるんでしょうね。神社発見、富士山って書いてありますね。何気に参拝していきましょう。コロナ騒動が早く終わるように。この右手のマンションですね、賃料が57,000円、駅から徒歩5分、 16.0 平米、一人で住むには十分ですね。安いと思います。いい物件です。それでは駅の方に戻ることにしましょう。いい感じの住宅街ですね。こんな感じは私好きなんですね。お部屋を契約する前に一度自分の足で駅から内見した部屋まで歩いてみてください。また違う景色が見えてくるはずです。失敗しない部屋選び、自分の足で見て部屋を決めても遅くはありません。この路地を右に曲がると甲州街道、左に曲がると駅方面になります。
それでは駅の方に行きましょう。右手のピアゴは24時間営業です。便利ですね。コンビニも多数あり、ここを右に曲がると駅に着きます。多くの商店街が並んでいますね。井の頭線が見えますね。前方が吉祥寺方面ですね。井の頭線は渋谷と吉祥寺を結んでいます。それでは治安や環境のいい次の町に向かうことにしましょう。今日はありがとうございました。最後に応援の意味も含め、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。